熊谷市内です。午後4時過ぎですが、日差しが強く、立っているだけで汗が出ます。暑くて暑くて、でもハンカチが手放せないですね。日本一暑い町として知られる埼玉県熊谷市では39.0度を観測。市内にある百貨店の前には最高気温が張り出されました。群馬県館林市では昨日全国で最も暑い39.6度を観測。このほか埼玉県の寄居で38.9度となるなど、関東各地で危険な暑さとなりました。東京消防庁によりますと、都内では昨日午後9時時点で10歳から93歳の男女66人が熱中症の疑いで搬送されたということです。